今回のゲストは太田上田に愛されていないと感じている新たな番組ファンです。どういうことだろう。マジどういうことだろう。愛されていないのに番組ファンってどういうことだろう。どういうことだろう。愛してない人なんかいないよね我々。そりゃそう、ね、もちろんもう 俺ファザーテレサだからね。俺もみんなのこと愛してるいるんだ。ファザーテレサってねえ誰なんでしょうかね。じゃあお招きいたします、うん、この方です。どうもー、来たしよ来たしよ来たしよ、クロちゃんです。わわわー、はい、ありがとうございます。なんで嘘でしょ。ちょっと待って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 、ね、さあ、いや、ピーちゃんこの間参ったよ。違うからゲストだからお前なんで武道みたいな感じでこうやって引っ張っていくんですか。いや、あ、何、愛されてないって感じてんの。そう、おう、なんで私に愛してるもん。いや、愛してないから。愛してる。いや、真似しないで。僕がクロちゃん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 。真似しないで。真似しないで。やめて。やめて。おい、終着駅見えてんだろうな二人でこれ毎回やられるんだけどな。いや、だったらどっかで終着駅探せどっちかが。いや、なんか分かんない、本当に分かんない。あの、黒柳徹子さんと本当にあの太田さんは同じことしかやらないから怖い。どういうことだよお前。黒柳さんどんな感じだった。いや、黒柳さんの徹子の部屋出た時に、うん、あの黒柳さんが僕の声に食いつきすぎて、うん、本当はいろんなことやるはずだったのに、うん、あの前半10分ぐらいやって、うん、中3分ぐらい違うことやって、また最後僕のことやってたんで、うん、高い声低い声やらされたりとか。あ、そう。そう、だから本当に何の回か分かんなかったんですよ。おう、な、そうか、クロちゃん見てくれてるって言ったんだっけ。あ、なんか言ったよね。はい、で、な、何、太田上田に愛してないってか、そう感じるのはどういうことなんですか。だってお前誰にも愛されてないだろ。なんでそんなこと言うの。もうちょっとなんで。お前の家族もお前が苦手だ。なんで。いや、違う待って死んだことか出さないで。せめて自分だけで収めてくださいよ。おかしいじゃないですか。僕それこそね、違う現場で上田さんと会ったりとかした時に、うん、いや、あの太田上田面白くて見てますって言ったら、うん、もう金輪際見ないでくれとか言うてる。金輪際見ないで。ひどくないですか。本当にひどい。それはひどいよ。え、俺クロちゃんに見てほしいもんだって。ありがとうございます、うん、マジで。いや、見てほしくない。いや、俺だからこの間言ったじゃんか、はい、いや、お前みんなと、はい、で、いやいやいや、ね、見ますで呼んでとかって言ってたのこの番組に、はい、うわくね、お前もしオファー来ても断れよって言ったのに。断るよとかしてるから、はい、言ったよな、お前来んなって俺。いや、今、いや、言ったし、この太田上田でも、あの、クロちゃんできんですみたいなこと言ったでしょ。言ったよ。うん、それも踏まえた上で僕、あの、番組終わりで喋りに行ったら、いや、本当オフな感じで言ったでしょ、もう。俺、本当に、いや、本当付き合い長いんすよ。あの、わら金とかね、初めてのゴールデンね。あ、そうな、もう17、18年になるのか、じゃあ。いや、なりますよ。俺だって長いよ、付き合い。太田さんですか、うん、はい、え、太田さんはけど そこまで僕絡んでないような気がなんでだよ。俺いつもクロちゃんですって言うのやるとクロちゃん、僕がクロちゃん。僕がクロちゃん。真似しないで。真似しないで。やめて。やめて。クロちゃん、僕見つけてからやれってなあ、ピリオドを。しかも先行で来るから僕がそのことは真似してるからよくわかんないんですよ。確かにな。そう、まず本人にやらせろっつうんだよ。そうで、こっち側が言ったことを真似してくれて途中から変えてくれればいいんですけど、もう全然変えてくれないから。いや、本当にだから僕正直 お二人にはまともに喋ってもらったことないんですよ。だってお前とまともに喋るやつなんかいねえだろ。なんでそんなこと言うのもう。いや、ええ、お前なんかいちいちさ、そのな、あの新婚さんいらっしゃいの文枝さんみたいに転がり落ちるけどさ。いや、一応ソーシャル考えて前に倒れてるんですから。いや、いいよ、すごい。いや、真似しないで、もうちょっと言ってよ続き。なんで変えるの。多分太田上田史上最も内容のない回。ちょっと待ってよ。今日、クロちゃんに太田上田の好きなところを聞きました。あ、いいね。あ、そう。あ、俺が読むの。はい、まずは、はい、太田さんは愛らしく思うと。うん、おー、はい、嬉しいね。どういう意味で愛らしく思うの。家庭のこととか結構言うじゃないですか。うん、僕一番好きなのは、
あのお線香買った話がすごい好きで。お線香の心温まる話。温まる。いやそんなそんな風に疑問に思って高いのを買って、うん、しかもめちゃくちゃ怒られるんだっていう。しかもあれ一本もつけてないから。つけてないですか？いまだに没収されちゃった。没収された。いや、ああいうなんかああいう話って違う番組じゃ絶対聞けないじゃないですか。まあ確かにね、そうかもしれない。クロちゃんそういうなんか自分で例えばラジオとかでこう自分の日常あったこととかを話すような番組とかあんの？日常話す番組は YouTube とかやってんだっけ？やってます。はい。YouTube 何やってるの？ YouTube は歌ってみたとか。ね、え歌ってみるなよ。そもそも何をやりたくて YouTube 始めたの？YouTube はなんか勝手にあの回されてて、で、YouTube でスラスの。そうなんですよ。違う YouTube って基本自分発信だろ。いや違います。それで勝手に回されてるってどういうこと？いや全然関係ない楽屋でなんか喋ってみたいな感じの時に回されててそれ知らなくて、ね、なそのスタッフさんが YouTube とかやらないんですかみたいなこと言われて、まあ機会があったらまあねやってもいいけどやることないよねって言ったら、やってもいいって言いましたよねって言って、今撮ってましただから始めますって言われて。そんな流れで YouTube 始めることあんの？いや始まりましたもん。だから自分がやりたいことの一つもできてないですからね。はい、それで なんで歌ってみたっていうのは自分が 歌いたいって言ったのか？歌いたいって言ってないです。あの急に言ったら、あの今から歌ってくださいって言って、僕が知らない曲を急に言われて、それをファーストテイクで歌わされてるだけです。かっこいい。ファーストテイク。はい。他何やってんの YouTube？ 他で言うとあのあれですね、今コロナ禍でできないんですけど、あのハンコがあるじゃないですか。ハンコのハンコがいっぱい入ってる、あるよ、なんかこうくるくる回るタイプの、はい、2000個くらい入ってるやつを、あれをあの道路でなんか引いて歩きながら人に名前聞いてその名前の人にあげるっていう。何をしてんだよ。何のためにそれをしてん。いや僕分かんないですよ。謎のハンコ配り分かんない。いやしかもめちゃくちゃ重いし、多分そのハンコ多分 中古で買ったんですよね。すぐ壊れるから、だからまた直して使わないといけなかったりとかして。面白い。それ何も仲のいいスタッフなの昔から。いや全然仲良くないです。距離感分かってくれないスタッフ。ただいじめられてるだけじゃねえか。いや意味わかんないですもん。だから毎回知らない状態で連れてからで やらされるから、何をするのか教えてくれないから。こういう生き方って大変だよな。だって自分の予定立てらんないよね。立てらんないもんな。でじゃあお前さ、はい、今そのドッキリ的な仕事は1ヶ月何回ぐらいあるの？いや どんぐらいなんですかね。けど1ヶ月2、3個あるような気はするんですけど。でも2、3個はドッキリなの。なんだけどそれもあれ何だったんだろうなっていう仕事もあるんで。結構どういうこと？あとで結局番組名とかもバラされないこともあんの？でも最終的にそのドッキリでしたっていうネタバラシがないことが結構多いから、本当のところ番組だったのかどうか分からないとか。じゃあ本当に誰かも知らない人に騙されてる可能性もあんの？隠し取りされて勝手にお金が入ってくるってよく分からないシステムなんですけど。はい。